欲しいからだよ。わがままでごめんね。なんてドキドキ君のせいだよ。明日はもっと可愛くなるから、いつでも僕を見ててね。大切な気持ち、やきもち焼いて満たして、たまに喧嘩することもあるけど、ずっとずっと君の隣にいられますように。すごい歌詞がいいんですよ。おじさんに賛美インスタビアとの歌詞から、なんか今みんなに会えないっていう、会えない日が続くけどまあとにかくなんかこれをもしライブができてみんなの前で歌えたら泣けちゃうよねっていう話をしてたんですよ、メンバーと。はい、ありがとうございます。面倒でごめん。